はい、どうもスターチです。今回の動画なんですけど、今回の動画はね、僕の飼育している、卵蛇のうずちゃん、この子が、脱皮をしまして、まあ、その脱皮後の美しい姿を見てもらいたいです。で、まあ、前回の動画でね、森永さんの脱皮動画も出したんですけど、その森永さんの脱皮前の状態と脱皮後の状態をお見せしたんですが、今回もうずちゃんの脱皮前の状態と脱皮後の状態両方撮影しておりますので、見比べてみてほしいです。それでは見ていきましょう。どうぞ。はい、ということで、今映っているこの子が僕の飼育している卵蛇のうずちゃんです。ちょうどね、脱皮前なんですよね。脱皮前なのでこんな感じでね、ちょっと体色が暗いですね。で、このお目目もね、白く濁ってますね。いつもはね、真っ黒のクリックリのお目目でね、超キュルルンで可愛いんですけども、脱皮前だとね、こんなに白く濁ってます。で、どうなのかな、なんか首元あたりがふにゃっとなってますね。やっぱり脱皮前ってヘビにとっても結構しんどいでしょうかね。また悪いんでしょうね。僕の飼育しているグリーンパイソンもね、脱皮前になるとトグロをいつものように巻いていても、なんか顔がね、コテンとだるーみたいな体勢になってるんですよね。まあ、それと一緒でうずちゃんもちょっとだるくて溶けてるのかな。早くね、脱皮してもらって、本来のね、めちゃめちゃ綺麗な姿を見せてほしいですね。ねえ、うずちゃん可愛いね。ちょっと今日はいかついね。やっぱり脱皮前で少し気が立ってるのかな。顔がなんかキッとした顔してますね。まあ、この脱皮前のね、この色合いもすごくね、素敵ですよね。いいな、すごくなんか渋いですね。おしゃれな感じですね、やっぱり君は。じゃあね、今からね、時を飛ばしてこの子が脱皮した後の姿を見ていきましょう。はい、ということで、見事に脱皮しておりますね。すごいね、しっかりと脱皮してくれてます。やっぱりね、このドクロのオブジェを使ってくれてますね。うん、ちゃんと脱皮できてますね。こっち頭の部分かな、できてますね。で、本人はというと、めちゃめちゃ綺麗、かわいい。このお目目キュルキュル、こぼれ落ちそうだねすごい舌をチロチロして周囲をね、伺ってますね。いや、めちゃめちゃ可愛くないですか、卵ヘビ。いいですね、この脱皮したての綺麗だね。どうでしょうか、脱皮前と比べてね、まあ、結構どっちにしても地味な色合いなんですけども、まあ、やっぱ脱皮後はめちゃめちゃ綺麗ですよね。いや、ほんとね、卵ヘビはね、一回触ってみてほしいですね。このガサガサした鱗、本当にね、他のヘビとは全然違うんでね、機会のある方はね、一度触ってみてほしい。ヘビランキング1位ですね。やっぱお顔が可愛いのよねちょっとキッてなってない、顔が可愛いね。相変わらず可愛いお顔です。近くで、さあどうでしょう、この
わいさ、やばいですね。これでね、ほんとね、卵しか食べないんでね。なんてやつだ、かわよすぎるだろう。いいですね、卵エビ。相変わらずね、この子はね、人には慣れてくれてないので、ハンドリングとかするとね、嫌がっちゃうんですけども、まあそれでもね、すごくいい子です。まあでもやっぱりこの子のね、卵を食べるシーンっていうのはね、撮影したいんですよね。みんなに見てもらいたいんですよね。まあ昔にもね、この子が卵を食べたシーンっていうのはね、撮影できたんですけど、もうそれっきり撮影ができてないので、まあまたね、撮影して皆さんに今のうずちゃんのね、卵を食べるシーンとかね、見てもらいたいんですけど、なかなか難しいですね。気長に頑張ります。はい、ということでね、今回の動画は僕の飼育している卵ヘビうずちゃんの脱皮前と脱皮後を比較しましたという動画でした。またね、この子の卵を食べるシーンはね、無理かな。まあ取れたら取りますし、まあ、別のね動画でもこの子を取っていこうかなと思いますので、もしよければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後までご覧いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録よろしくお願いします。また他の動画もチェックしていただけると嬉しいです。